はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数2の和と積の公式丸1積から和差編をお送りします。で、こちら取り直しです。以前ね、挙げたものにミスがありまして、ご指摘いただいた方本当にありがとうございました。なので、ちょっと取り直しとなっております。で、今回ね、タイトル通り公式をやっていきます。和積のね、やっていくんで、ポイントの中に公式が4つで、下に問題3つで計7問となっておりますので、できたの子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。で、ちょっと確認してもらって、わかんないのがあれば今からね、全部やっていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ね、まず公式の方からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。すいませんね、ミスしてしまって申し訳なかった。で、ここはですね、その積から和差編っていうことなので、全部サインアルファコサインベータ、コサインアルファサインベータみたいな形で、積掛け算でくっついてる形なんだよね。で、その形から和とか差、つまり足し算とか引き算、プラスマイナスを使ったものに変えていくっていう公式です。で、次回はその逆をやります。逆のパターンね、もあるんですけど、まずこっちから覚えてください。で、共通してるのは全部2分の1を使います。まずで、サインアルファコサインベータからいくんですけど、これです、2分の1中括弧、これも同じスタイルです。ここだけちょっとね、マイナスがつくんですけど。で、サインアルファコサインベータ、そしてコサインアルファサインベータ、ここがまずね、同じ仲間です。サインとコサイン使ってるから。こっちはコサインコサイン、サインサインって同じものを使ってるんで、ちょっとこう分けて考えてほしい。で、サインアルファコサインベータみたいに2つのものを使ってるときは、ここの中身はサインだけです。で、どうなるかっていうと、サインアルファ足すベータとなります。ここを足すんです。で、こっちはプラスサインアルファマイナスベータで閉じて終了です。で、その逆のコサインサインの方は、2分の1は同じ、サインも同じ、もちろん中も同じです。アルファ足すベータ、唯一ここが引き算に変わります。で、サインアルファマイナスベータ中括弧閉じて、これで OK と。使うものはほぼ同じなんでね、サインサインだから。ただプラスとマイナスなんで、個人的にはどっちか固定して覚えちゃうといい。自分はこっちを覚えちゃってるんですけど、こっちを覚えて、コサインサインだったら、あ、マイナスになればいいんだよねみたいな感じで覚えております。で、あっちのコサインコサイン、サインサインの方は中身がコサインになります。サインではなく。で、まずコサインアルファコサインベータの方は同じように2分の1でスタート。で、中括弧コサインがきます。で、アルファ足すベータプラスコサインアルファマイナスベータと、これで OK です。で、サインサイン、ああ OKOK、 ここマイナスなんでしょって終わらしたいんですけど、確かにそうなんだけど、ここだけめんどくさくって、サインサインはここがね、ちょっとね、意図的に書いていきましょう。色使ってね、ここマイナス2分の1なんです。ここちょっとこれ全部書いちゃうから。で、コサインアルファプラスベータマイナスコサインアルファマイナスベータとなります。ね、ここがね、マイナスじゃなければまた覚えやすいんですけど、で、こっちも自分はね、上だけ覚えます。基本的にはサインコサインとコサインコサインを覚えておいて、で、こっちはね、符号マイナス変えるだけだと。で、サインサインの時は、あ、マイナスつくんだよね前にみたいな感じで覚えておくといいと思います。まあ、前回の動画の時もここのマイナス忘れたんだけどね、それをミスったんですけど。で、この公式を覚えておくと、こういうのが全部解ける。サイン75とコサイン15、かけてる状態だよね。ただ75度と15度ってわからないんです、値が出せないんですけど、でもこの公式を使っていくと、サインコサインなんでこれ使います。1番だね。でも当てはめるだけです。あとは2分の1で、サインアルファ足すベータだから、カッコサインアルファ足すベータ90度だよね。で、プラスサインアルファ引くベータ60度って、
みんなが知ってる90度と60度って値に変えることができると。で、sin90 度っていうのは、これは1です。1ね。で、こっちが2分のルート3。だから、2分、これまとめた方が分かりやすいかな。一応書くと、これ1なんで、2分の1を配ると、2分の1、そのままだね。で、2分のルート3なんで、この2分の1を配ると、4分のルート3になります。で、まあ、ここでも、罰にはならない気がしますけど、まあ、若干三角の恐れが、先生によってね、出てくる気もするので、まあ、分母。4でまとめてあげて、こっち4分の2になるからさ。だから、2プラス、ルート3で、これで、OK となります。いいかな。じゃあ次は、サインサインです。あの、青のところだね。あのゾーンになります。だから、最初がマイナス2分の1。で、あれはコサインとコサイン使うので、まずコサイン、ここ足すここ。で、75足す45は、120度。で、マイナス、これ引くこれね。コサイン、30度となります。で、コサイン120度が、マイナス2分の1か。なので、いや、配っちゃうか。マイナス2分の1なんで、配ると、4分の1になります。で、コサイン30度は2分のルート3です。で、まあ、マイナスがあるからね。それにマイナス2分の1配ると、プラス4分のルート3。で、分母4で揃ってるしね。4分の1プラスルート3と。こうなります。これで OK と。で、ラストがコサインコサインです。で、コサインコサインになってるので、まあこれ使ってやっていくと、2分の1。で、中括弧コサインとね、これまたコサイン使っていくだけなんで、足すと、コサイン120度。プラス、コサイン。で、一応まあこっち引くこっちやっとこうか。ね、アルファを引くベータなんで。そうすると、マイナス30度になります。はい。で、コサイン120度はさっきと同じだね。マイナス2分の1になるので、配ると、マイナス4分の1になる。で、コサインマイナス30度、まあ一応ね、書いてやってみようか。まあ、単位円書いて考えていくと、こうなってて、まあ、マイナス30度だから、こっから下に30度下がってる、この辺かな？だいたい今目安としてね。で、ここのコサインだから、X 座標なんだよね。ってことは、上のここ。つまりこの位置っていうのは、30度の時の X 座標、つまりコサインと変わらないよね。で、コサイン30度と同じ値になるから、2分のルート3になります。で、配ってあげると、プラス、4分のルート3でまとめて、4分の1プラス、あ、間違えた。マイナス1プラス、ルート3と。これで OK です。まあ、ルート3マイナス1の方が綺麗かなと思うけどね。いいかな。まあ、こんな感じで、ぜひね、やってみてください。では、今回は、高校数学数2の和と積の公式丸1、積から和左辺をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回が、ちょっと最初にも話したように、ここは逆です。和左から積にする公式をね、やっていきますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。じゃあ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。